イーサリアム ETF がついに承認。今年の年末までに1イーサリアムあたり120万円以上に。その根拠とは。こんばんは、マイケル健三です。いつも動画をご視聴いただき本当にありがとうございます。ついにですね、イーサリアム ETF が認証されてきましたね。なぜイーサリアム ETF がここまでスムーズに承認されたのかについてはこちらの動画で解説をしておりますので、合わせて確認をするようにしてください。さて、年末までに1イーサリアムあたり120万円以上に上昇する可能性が出てまいりました。単純計算していきますと、今から約2倍以上に伸びてくるというところになってきます。さらにイーサリアム ETF の次はソラナ ETF についても解説をしていこうと思います。そして現在ですね、ソラナ系の銘柄でこのバブル期に一発ドカンと利益を狙うことができる銘柄を無料で配布中です。無料で参加できますので、参加希望のあなたはですね、概要欄の僕の LINE にキーワード参加と今送信をしてください。早速本編に入っていきたいと思います。まずはこちらの記事です。イーサリアムは2024年年末までに8000ドル到達の可能性、 SCB 現物 ETF 承認の前提でというところになっておりまして、前提段階ではあるんですが、 ETF がですね、今週認証される可能性は80% から 90% だと分析しておりまして、現にイーサリアム ETF が承認されております。イーサリアムのですね、価格予想につきましては、これまでと同様に年末までであれば8000ドル、約124万円、さらにはですね、2025年年末までであればですね、14000ドル、約218万円がターゲットになるという見方を示しています。ちなみに ETF とはですね、ここにも記載があるんですが、エクスチェンジトレードファンドの略になっておりまして、金融商品取引所に上場している投資信託を指し、仮想通貨に限らず幅広い金融商品が取引されているというところで、 ETF に承認されてくるとですね、より多くの投資家が信頼度が増したというところを認識してきますので、多くのですね、新規流入を見込むことができるんですよね。現状ですね、イーサリアム ETF 自体承認されてきましたので、直近のですね、チャートを見てもですね、急騰していることが理解することができますよね。さらにはですね、2025年年末までには14000ドル、日本円換算218万円がターゲットになるということになっておりますので、長期目線であればですね、イーサリアムは今すぐにでも仕込むべきだと思っています。イーサリアム ETF 承認がですね、マイナスという意見を言っている人もですね、 X などで見かけたりもしますが、僕はそうは思いません。間違いなくポジティブなニュースだと思っていますし、このバブル期直前に手放すのは稼げるチャンスを放棄したと同然になっていきますので、僕はまだまだですね、このイーサリアムを保有していこうと思っています。ちなみにですね、こちらのイーサリアムでの稼ぎ方が知りたいというあなたは、 YouTube ではなかなか公開できない内容をですね、 LINE メンバー限定特典動画として配信をしておりますので、今すぐですね、概要欄の僕の LINE を追加するようにお願いいたします。あなたはこのバブル期に莫大な利益を狙っていますでしょうか。僕の動画をご覧いただいているということは、このバブル期に多くの利益が欲しいという思いを持った意識の高い方が多いと思います。特にクリプト業界では、海外で流行ったものが遅れて日本へ入ってくるケースが一般的で、このバブル期は特に情報の鮮度というところを重要視するべきです。そんな中、私マイケル健三は現在オーストラリアに拠点を置いており、以前はアメリカに住んでいました。そこで出会ったクリプト仲間や知り合いから毎日情報収集をしています。前回のバブル期には当時大注目を集めたムーブトゥーアン銘柄のステップウォッチが25倍に高騰、ここ最近だとソラナ系 AI 銘柄のターズが 20% 上昇しているなど、有力銘柄を海外からダイレクトであなたにお届けすることが可能です。さらに僕の LINE メンバーさんたちには、このバブル期には特に大切になってくる相場解説、中でも初心者の方でも分かりやすいようにここがポイントになるなどを解説した動画を随時無料でお渡しをしています。このバブル期に多くの利益を目指しているのであれば、絶対に LINE 追加した方がいいです。決めるのはあなたですが、追加して損はないです。僕の LINE に関しましては概要欄にありますので、こちらから追加をして何かメッセージを送ってください。それでは本編をどうぞ。そんなソラナになってきますが、イーサリアムの次はですね、ソラナ ETF ではないのかというところで今非常に話題になっています。こちらの記事です。イーサリアムに続く現物 ETF はソラナになる可能性がというところになっておりまして、暗号資産投資企業 BKCM のブライアン・ケリー創設者兼 CEO はですね、イーサリアムの現物 ETF が承認された場合、次にソラナの現物 ETF が続くだろうというふうにですね、 CNBC が報じています。その次に続くものとしてはですね、おそらくソラナを考えるべきだろうとの見解を示しておりまして、ビットコイン、イーサリアム、ソラナが今のサイクルでは大きな3つの主要通貨だとしています。聞いたことがある方も多いと思いますが、資産運用企業でもありますバンエックというところがですね、ソラナのデリバティブ商品でもありますソラナ ETN を提供していることにもなっておりまして、ソラナの価格指数 MVSOLV を追跡しています。
コインマーケットキャップによりますと、現時点でですね、ソラナの時価総額ランキングに関しましては、ステーブルコインの USDT、BNB に続きまして5位につけておりまして、約12兆円程度になってきております。ちなみにビットコインは214兆円、イーサリアムは70兆円になってきます。前回のビットコイン ETF 承認後にはですね、次はイーサリアムではないかというふうに僕としてもお伝えをしてきたんですが、その通りになってきまして、次はソラナの可能性が出てきています。やはりですね、このバブル期にはソラナ系銘柄といいますものを非常に強く、確実にソラナ系を保有しておくべきです。なぜならですね、NVIDIA という企業は皆さんすでにご存知かと思いますが、比例するかのようにですね、AI 銘柄も軒並み高騰しているという事実があります。こちらの記事に関してはですね、今年の2月の記事になってきますが、今年明けてすぐにこのような事実が出てきていますので、これからはですね AI 銘柄も確実に上昇してくるはずです。そんな中ですね、このソロナ系の AI 銘柄、イーサリアム系の AI 銘柄を絶対に獲得するべきだと思っております。ここをしっかりですね獲得することができれば、今年来年のバブル期であなたが思い描くようなですね素晴らしい未来が待っていると思っています。僕もですね AI 銘柄系には注目をして、現在も海外のクリプト仲間を中心に情報を集めておりますので、そういった内容を今後も配信していきますので、ぜひ楽しみにしていてください。このバブル期には特にですね、海外にいる僕からの情報で送り人が輩出できるような情報だけを配信していきますので、今のうちにですねチャンネル登録の方を忘れずによろしくお願いいたします。さらにですね、現在チャンネル登録者数9000人突破記念というところで、ソラナ系の銘柄を無料配布イベントを開催中です。参加希望のあなたはですね、概要欄の僕の LINE にキーワード参加と送信をしてください。最後に、この動画がためになったと思ったあなたはですね、ぜひぜひ高評価ボタンとコメントの方よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。